久しぶりに総社の木の城にやってきました。駐車場から少し登ったところで目に入ってくる西門は復元後かなり経っているので、昔からそこにあるような趣のある佇まいを見せていました。藤戸寺に夏椿が咲き始めたと聞いたので寄ってみました。いつもの記憶をたどりながら境内の左奥に目を凝らすと、ありました、咲いていました。